こんにちは、トラベラレコレです。今回は福井市近辺1泊2日の旅行をしてきました。おすすめのプランまとめましたのでよろしくお願いします。初日は電車とバスで永平寺朝倉一乗谷に越前大野市へ行ってきました。2日目は遠出をしたかったのでレンタカーを借り、平成寺白山神社、丸岡城、東尋坊に行きました。初日この悲劇を生む電車の時刻表からのどうなったでしょう。あとぼっちにも優しい福井の魅力見つけましたのでお伝えしたいと思います。福井駅に朝7時ちょっと過ぎぐらいに電車で到着しました。まずは駅でロッカーに荷物を入れます。初日は朝早かったので結構ハードなスケジュールとなりました。 JR 福井駅の横にある越前鉄道福井駅から永平寺口まで移動します。Suica などの IC カードは利用できません。電車を待っている間は駅の周り散策しました。何本か電車見たんですが、ポケモン電車じゃない車両もあるみたい。狙って行きたい場合は少し間違えそうです。永平寺口駅に到着しました。駅舎前には有形文化財の旧京都伝統古市変電所があります。永平寺口駅からはバスで30分くらいで到着します。福井駅からバスだけの方が早いかもしれません。変電所跡を見たい方以外はバスの方がいいかも。あとはね、地方の市電とかが興味なければ直通バスかな。レンタカーがいいですかね。で、バスが到着してから道まっすぐ行くとお土産街道みたいになってるんですが、そこではなく観光案内所側を回ると川の横を静かに歩くことができます。この永平寺の厳かな雰囲気、まさしく修行の地だと思いました。やっぱ CM やってるだけあってエアドッグ置いてありますね。永平寺の開山は道元禅師です。曹洞宗の中心的な寺院、いわゆる大本山となります。お寺の中には国宝の不感座禅儀とか重要文化財が多くあります。お山にある19棟が重要文化財となっています。
すごく心が洗われる綺麗な場所でした。木の建物に緑の松とか木がすごく綺麗です。建物の中も外もとても楽しめる場所です。ここはお寺ですので、あんま騒いだり大きな声出したりしないようにしましょう。バス停に戻るときは、永平寺を背に右折してお土産見ながらバス停に戻りました。この永平寺から直接朝倉一条谷に向かう紫色のバスがあります。で、お店でチケットを買えます。あとそば団子もついでに食べて待機したいと思います。驚きました。すんごい雨降ってます。バスの料金500円ほどで30分かからず到着しました。朝倉市復元町並みの入り口横にお店があります。朝倉おろしそばを食べて雨が止むのを待ちます。資料なんかも置いてあっていろいろ見ることができます。資料を見ることができます。水蔵という将棋の駒がたくさん見つかったらしいです。酔っ払った象みたいに縦横無尽に動くっていうことなんでしょうか。越前の朝倉市、朝倉広景公が越前に入り、朝倉高景公が一葉谷を拠点にしたと言われています。ただ根拠が少し乏しいようです。北陸の小京都とも呼ばれたそうです。1573年織田信長に敗れ、朝倉市は滅びました。織田信長は延暦寺に一葉谷に燃やしまくって最後は自分が本能寺で燃やされるという大ブーメラン食らってますね。ここではその当時の暮らしぶりを復元した街並み見ることができます。城下町の跡がいい状態で埋まっていたからこのような復元再現ができたようです。調査が1967年から始まり、1971年には特別史跡になってます。2007年には遺跡出土品のうち2343点が重要文化財に指定されています。かなりの数ですね、2343点。あと、集客を願ってか、ちょっとした映えポイントもあります。まさか復元じゃないよね。復元街並みはじっくり見て30分程度で見ることができます。チケットは朝倉博物館とセット820円のチケットを買いました。街並みの中に説明してくれる方がいます。話が面白いのでだいぶ聞き入ってしまいました。復元街並みから道路を渡ると遺跡があります。この遺跡はチケットなしで入場することができます。塀とお堀があり、お堀は鯉泳いでます。水きれいです。鯉に餌あげることもできるようです。朝倉遺跡には唐門から入っていきます。
遺跡の中には建物などはありません。どこに何があったのかを説明する看板、あと、区画だけがあります。広々としていたのはよくわかります。山の方はガラスのステージみたいになっていて、ステージの上から状況を見ることができます。あと庭、庭園があります。とても綺麗な遺跡を見ることができました。そしてこの一応田に点々と遺跡があります。移動方法は無料シャトルバス、無料レンタサイクル、歩きがあります。レンタサイクルは台数に限りがあるようです。シャトルバスが一番楽です。ただ、道路沿いを歩くのもかなりおすすめです。いろんなところを見て歩けますので、私は歩きを選択しました。この一応谷に来たというべき朝倉市遺跡の石碑が下木戸跡にあります。ここはぜひ来て写真を撮ってほしい場所です。この下木戸、谷の幅が一番狭い場所に建てた防衛の最前線となっています。こちらは下木戸ですが、谷の逆側には上木戸があります。昔は京都に近い方を上とする風習がありました。この一条谷でもまさしく上木戸、下木戸と京都に近い方を上としています。私は電車とバスで来ましたが、物流線に乗ると一条谷は電車でも来ることができます。駅から博物館は徒歩5分くらい。エアコン、すごい涼しいです。一条谷を回る前にぜひ寄ってみてください。一条谷を楽しんだ後は、バスで越前大野へ向かいます。休日だからかもしれませんが、乗客は私合わせ3人ほど。車窓からの眺めはとてものどか、寝るのはもったいない。バスは大野銀座で下車しました。眺め綺麗でしたが、いつの間にか爆睡していました。ここからは歩いて越前大野を楽しみます。
井戸が掘られ水が出ています。低い全域で多いような気がしました。水深も地域の方が測っていて、看板に貼っている場所を何箇所か見ました。バス停から歩いてきたのは武家屋敷旧田村家です。大野藩の家老だったようです。越前大野の昔の生活ぶりを見ることができます。近くには有形文化財になっている内山家もあります。こちらも見ることはできますが、私は今回はパスしました。学びの里明林があります。明林に沿って越前大野城の外堀であった百間堀が復元されています。山を登って越前大野城へ向かいます。越前大野城への入り口には柳の社があり、ここは大野藩7代目藩主土井忠利公が祀られています。越前大野城は松平家がいたということでも有名ですが、雲海の城として名前を聞いたことがあるのではないでしょうか。雲海に佇む城を見る場合は、隣の山に登り、年数回、10回程度らしいですが、そのチャンスを狙うようです。資料をもとに昭和に再現された天守、中には遺品や資料などが展示されています。大野藩は元は福井藩の一部でした。松平直政公が初代大野藩主になり、その後直政公は松本へ移動しています。長野の松本です。良い歴史に雲海といいイメージがあるこのお城からの展望、とても綺麗です。五万石の米どころでもあります。山の上のお城から綺麗な展望を見ることができました。山から下り、大野市街を徒歩で回りたいと思います。この辺りの観光の中心にある大野有楽座っていうんですかね、から歩いて5分のところに名水百選に選ばれているお正図があります。この漢字ですが、現地ではお清水と呼んでいました。ただこれお正図らしいです。恥ずかしいことをしました。盛岡とかは大寺清水だったと思うんですけどね。冷たくて美味しいと思いました。
います。向かう途中は七軒通りを歩きます。通り全体で昔ながらの家見ることができます。レトロな街並みを楽しむことができます。有形文化財の看板が飾ってあるお店、普通に使っているのがすごいと思います。どういうメンテしているんでしょうか。大野市街の散策は以上です。ものすごく楽しかったし、レトロな街並み見れてとても良い場所でした。この日はなんだかんだ3万歩近く歩いています。しかも山、坂登ったからだいぶ足疲れてます。足疲れたから早く帰りたいのに、帰りは駅から電車で楽しもうなんて思って時刻表を確認して驚きました。日曜日はバス最終が17時38、電車は次が19時19、1時間半の狭間時間が生まれます。どんな観光地行っても狭間時間30分ほどなんですけど、ここミスると長いですね。ということで徒歩でご飯食べに行きました。駅から歩いて15分くらいにあります梅林さん、梅林さんかな。越前大野は里芋が美味しい。里芋すんごい美味しかったです。ご飯を食べたら恐竜街道へ。見たかっただけです。恐竜で有名な勝山まで道路がつながっているからでしょうか。恐竜渓谷にも行けるようです。道で耳を澄ますと聞こえてくる不思議な音。このピチャピチャしてる音ね、カラスの糞です。歩道歩けず車道歩きました。車道を歩いてる人がいてもクラクション急に鳴らさないであげてください。越前大野城泊まりの方はライトアップ楽しめそうです。ただ夜に山登るのは少し勇気いるかもしれません。電車に乗って福井駅に戻ります。1時間程度で到着。JR のはずなのにキャッシュレス派は残念ですが Suica は使えません。今回は福井駅前、福井満点ホテルに宿泊しました。チェックインを済ませて夜の福井駅周辺を散歩します。この繁華街のこの感じ、日曜日だからですよね。9時前でこれは長野の権堂よりひどい気がします。さすが恐竜王国。福井駅前には恐竜の模型がたくさん設置されています。いや、たくさんっていうほどでもないか。模型というかちょっと動いてます。あと鳴き声、なんか牛っぽくないですかね。ちょっと正解の音なのかわかんないです。そしてホテルで朝食プランを選択、間違って予約していました。キャンセルできなかったです。和食セットを注文しました。2
日目はレンタカーで移動します。レンタカー8時予約なので、ご飯を食べた後は福井市をちょっと散策します。福井って市電走ってるんですよね。乗ってみたかったけれど、今日は時間がなく残念、諦めました。朝は恐竜の動き止まっているのか、牛みたいな方向を聞くことができませんでした。この足マークのところに立つと福井の文字が完成するようです。2人立つことで完成します。ただ福井どっちにも優しい青い棒があるので、遠くから見ると福井完成しています。福井の駅前は想像以上に栄えています。前日に永平寺や一乗谷見てきましたが、同じ地域とは全く思えないです。県庁所在地にはお城があることが多いです。またお城跡があります。福井はお城の跡地に県庁があります。今回初めて富士フィルムの X の T5 で動画を撮影しているので、カメラもログ撮影やってみました。ただこれ編集難しいですね。私にはまだ少し早かったようです。今回レンタカーを借りたのは、どうしても白山神社に来たかったからです。バス、電車でも来れるのですが、時間がかかりすぎてしまうのでレンタカーにしました。ホームページで見ると、熊が出るよ、まほろばで熊鈴借りられるよって書いてあります。とっても危ない神社です。それでも行く価値は十分にあると思います。平成寺なのか白山神社なのか、そのあたりは気にせずに、この自然豊かな場所をどうしても見たかったので、それを楽しみたいと思います。道路から一歩入るだけでもはや森林の中にいるようです。まるでもののけ姫とかゼルダとか、そういった世界観です。緑あふれるとても不思議な場所でもすごく綺麗な場所です。
私は熊鈴を持って行ってダブルでつけてチャリンチャリン言わせながら歩いていましたが、他の観光客の方、つけてらっしゃらない方も見受けられました。音が鳴る石が敷いてあるので、多分熊寄ってこないんじゃないかなとも思いました。すごく森の深い場所までやってきました。この辺りは歩道が整備されていなかったら迷ってしまうかもと思うくらい森が深い場所です。歩くだけで目が癒されます。そんな空間でした。暑い日でした。涼しさはまるでなかったです。残念。最初入ってくるときはこの御手洗池見逃していました。水に反射した木々をとても綺麗に見ることができます。とても綺麗な白山神社から車で5分くらいのところに越前勝山城とラブリー牧場のミルク茶屋があります。お城は散々見たので外観だけ駐車場から楽しみたいと思います。お城は中まで見ませんがソフトクリームは食べます。あとついでシュークリームも。次に向かったのは丸岡城です。日本に江戸時代から現存する12個の天守があり、その一つです。そして北陸唯一となっています。貴重な現存12天守のこのお城、重要文化財にはなっているものの、目指せ国宝らしいです。人寄せのためかな。でも富岡製糸場世界遺産になったけれど人来てるようにはあまり思えません。丸岡城、お城の名前なんとなく知っているくらいです。ただこのお城の藩主の手紙がとても有名です。あとこのすごい角度の階段、ロープいらないよなんて高く振ってましたが結局捕まりました。甘く見たらダメですね。怪我しても嫌ですし。初代丸岡藩藩主の本田成重氏、福井藩松平忠直氏の助家老から独立。元は船長と名乗っていました。そんな成重氏の父重次が妻に送った短い手紙が有名です。一筆啓上、火の用心、おせん中洲な馬子やせ。ここに出てくるおせんが千千代です。一筆啓上とか日本一短い手紙として有名です。
このすごい角度の階段は降りる時の方が怖かったです。あと松江城と一緒で柱が1階と2階で場所が違う通し柱になっていませんでした。お城の入場券は日本一短い手紙の館にも入れる共通券です。手紙、正直あまり興味ありませんが、せっかくいただいたチケットなので見ていきたいと思います。あとね、これよく見ると一筆形状じゃなくて一筆申すらしいです。そしてこの短い手紙に伝えたいことを詰め込んでいるようです。現存する12天守の丸岡城も日本一短い手紙の館も面白かったです。現存する12天守でいくと松本城、松江城などが国宝です。日本のいろんなところで見ますが、福井にもモネっぽい池あります。この水分神社、6月24日に相撲を取ると水が湧くとのお告げに従って相撲を取ったら水が湧いたそうです。以降、毎年6月24日に奉納相撲を行っているようです。福井の美味しい水に選ばれています。アクセスはちょっとっていうかとても悪いです。でも味すごく美味しかったです。正直越前大野の水100選より好きです。毎年6月24日に相撲を取りますが、土俵は常設のようです。海近くの静かな丘の上にある神社、景観も最高です。もう9月に入ったんだけど、まだ真夏感がすごいです。最後は東尋坊。水分神社からも近く、あわら温泉駅から帰るので、その帰り途中にもなります。ちょっと遠回りかな。ここは名所って言っちゃうとちょっとあれなので、名所にしましょう。道のあちこちで駐車場の呼び込みやってます。料金変わらないので、なるべく近いところまで車で行きます。空いてなかったら戻る覚悟で行ってみましたが、数台分空いてました。ラッキーでした。でも平日で数台だから土日は厳しいかも。駐車場代最初500円払うけれど、1000円分買い物したらタダになる。ということで、干したホタルイカ購入しました。だいぶ安いと思いました。東尋坊は船に乗って海から見ると1時間くらい見ていられるようですが、私は船酔いひどいので乗りませんでした。こっちの崖側から見ると10分ぐらいで見終わります。滞在時間はお土産屋さん見たりして賞味15分程度でしたが、面白さがギュッと詰まっていてとても魅力的な場所です。あわら温泉駅でトヨタレンタカーに車返却します。ちょっとね、場所分かりづらかったですね。で、新しい駅、綺麗で、お土産屋コーナーや飲食店もあります。新幹線のホームまでは少し歩く必要があります。3分ぐらいで行けたかな。私の周りでは旅行で福井
という選択肢あまり聞きませんが、とてもお勧めしたい場所だと思います。駅に着いたら新幹線遅れていて、もっとギリギリまで楽しめばよかったなって後悔するほど福井は楽しい場所です。今回はここまでです。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、コメント、いいねボタンよろしくお願いします。